ただいま10分経です。もちろんくん2021年もよろしくお願いします。腹がピクって。視聴者さんもよろしくお願いします。よくつぶれてますね。私もよくつぶれるんですよね。いっぱい遊ぼうね。いっぱい散歩しようね。なりましたか、もちろくん。という新年早々潰れたボタムチくんでした。私もよろしくお願いします。ボヒ。